とクッションで、あ、そうですね。そしたらちょっと隠れるかな。シチュエーションをね、やっぱ言ってあげるといいですよね。あ、でもね、これ縦位置の方がいいな。うん。あ、なんで縦位置がいい、ね、いいと思ったんですか、巨匠。あのね、足が入るんだね。足が入るか、縦位置。これね、足が入るとこうね、あれだよね、トライアングル。構図がすごくいい。セクシートライアングルだよ、これ。セクシートライアングル。あグッときた、これ。グッときた。巨匠、ちょっと見てみたい。巨匠もそれ見てみたい。これですよ。いいね、すごいいいトライアングルでしょ、うん、ちょっと手の仕草をさっきみたいにクッションにこう、足を下ろしちゃって大丈夫です。そうですね、普通にニコニコのやつをお願いします。あ、いいですね、照れますね。あ、いいです、いいです。照れ照れボール。あ、いいです、いいですね。あるめっちゃ綺麗です。こういうのあるある。あるある。はい、化粧、次のシーンになりましたけど、次のシーン行こう。いいですか、うん、あの次はですね、はい、化粧 の、 その後ろに置いてあるこれを使おうと思うんですけど、どうですか。いい小道具を持ってきたね。そうです、うん、ちょっといちごがなくて。いちごないね、はい、今もう季節だね。そうなんです、うん、さくらんぼだね。すいません、というわけで呼びたいと思います。ももいさん、お願いします。お願いします。あ、お願いします。おべべがまたね。はい、おべべがまた変わったね。何ですか、おべべ。おべべ、おべべって、お洋服だよ、お洋服で、うん、また変わって。いつの人なんだ。はい、いいよ。いいですよね、またちょっといいですね。ももいさんだからね。はい、桃色でね。そうなんだよ、見てない。今日はまた緊張してるでしょ、さっき。意外とね、ちょっとリラックスしたのに、うん、意外とそうだよ。緊張しちゃった、うん、すいません。じゃあよろしくお願いします。お願いします。今度はじゃあキッチンのシーンということで、うん、早速ちょっとじゃあ座っていただいて撮っちゃいますか。そうだね、やっぱりフルーツ&美女、こういうのが撮りたかったんだよ、私は。あの、自分用意しといたんで。なんて言ったんだ、私のファースト写真集だからね。あ、そうだ。ファーストじゃないです。58冊目です。ファーストじゃなかったか。いつだってファーストの気持ちなんだよ、私は。なんか、すげー、うん、気持ちの問題だよ。いいこと言った。そうだよ、私忘れてた、そういう気持ち。そうだよ、そうだ。いつからそんなに天狗になってんだ。あ、すいません、すいません。巨匠、巨匠早くやって。あ、ごめん、ごめんなさい。じゃあね、やっぱりね、さくらんぼをこう口のところにこう持ってきて、チュッっていう感じでしょ。あーこれはね、あ、これまたグッときた。巨匠、それいいね。意外とね、いい感じに撮れるんだよね、うん、これね、うん、あれでおしゃれ雑誌とかによく撮れてる感じだよ。あ、本当だ、うん、巨匠なんかすごいいいよ。今日はノリノリだから、うん、巨匠は一発だよ。あ、そうだ、うん、巨匠に教えることなかった、うん、リテイクなんかないよ。はい、それからどうしようかな。急に、あ、アシストしますか。あ、よろしく頼むよ。なんかいいアイデアをくれ。あ、すいません、会心の一撃が出ちゃったから頭が空っぽになっちゃった。今度じゃあちょっと今チューしてたやつを噛んでみるみたいな、うん、ちょっと甘噛みな感じでね。甘噛みのその何かエロスとかどうですか。あ、いいなこれ。そういうのどうすか。あ、どうすか。出ちゃいましたか。巨匠どうなんでした。これは素晴らしいよ。エロいっすね、うん、エロい、エロスだよ。巨匠エロス、やっぱりエロス出たよ、これは、うんうん、自分までちょっとでもね、おしゃエロ、ドキドキします、うん、おしゃれだね。これチェリーだからいいのかな。ちょっと引いてみとかどうですか、うん、巨匠。アボカドだったら大変なことになってるからね。聞いてない話を聞いて。アボカドだね、うん、アボカドだと。それはいいんだよ。もうちょっと引いてみようか。オフショルダーの感じをさ、そうだね、出しちゃうと。そうだね。あ、巨匠の腰がいいね。巨匠の腰が。笑わせないでくれよ。震えちゃうじゃないか。うん、でもね、いいよ。なかなかこうね。巨匠、うん、振り向き。自分もちょっと振り向き系やってみたいな。振り向き系ね。振り向き。やりますか。自分そのアイディアいいですか。いいよ、いいよ。しょうがないな。何年ぶりかな、こんなの持ってんの。巨匠は、やっぱ巨匠はすごく良かったね。意外と私ね、取れちゃった。失礼します。ちょっと目線を、あ、そ
うですね、それでちょっと伏し目がちな感じにしてみましょうか。あ、いいですね、いきます。あ、いいですね、うん、いい感じに撮れてるかな、これ。そのまま目線をこっちに、黒目もうちょい戻してこの辺付近を見る感じですか。あ、そうですね、ごめんなさい、ちょっとだけこ困っているというか、なんというか、なんと言ったらいいの、桜も食いながら困るってね、なかなかシチュエーションにないから。あ、そうです、それです、それです。そうですね、なかなか困ることはないんですけれど、あ、いいですね、ちょっと古かったかな、この桜んぼみたいな。だんだん寝ていきます。傷んじゃってるかなみたいな感じで、ね。そうしろ、ちょっと笑かせないでしょ、ね、そう。はい、ですね。そのままちょっとこっち見ていただいていいですか。また口をちょっと閉じて。あ、そうです。めちゃめちゃいいです。ちょっと目線をまた、こっちの方に行きます。あ、そうですね。結構大胆にちょっと甘噛みをしていってみるような感じですか。あ、そうです。なんか笑われるんですか。こっちで似合ってすんですもん。やることがないんだよ、私は。こんな感じとかどうですか。いいんじゃないんですか。エロスです、うん、エロスでどうですか。うわ、すごい、これ。これは綺麗に撮れてるよ。エロス出てますか。OK ですか。全然ですか。全然大丈夫。お墨付きをいただいたので、いい感じに行ったみたいで良かったです。すごい、巨匠どうですか、大丈夫ですか。自分悔しいです。もうちょっと撮りたいんだよ、私は。ちょっとじゃあ巨匠のターンで、私ね、私やりたいことが1個あって、じゃあ、はい、だから、このさくらんぼをどうしようかな。ちょっと私がお手本を見せよう。すごい、巨匠撮りたいな。何なんだ。こう下の上に乗っける感じだね。下を出す感じかな、うん、そこまでいっちゃう。そこまで髪がくいきますか。私はね、私は追求してるんだよ。そうどんな感じダメね、ちょっと待ってね。どんな感じ。いや、もう一回行く。あんまりリフあのね、ちょっとタンマですね。あ、わかったぞ、これは。ちょっとね、寄りすぎちゃっててね、ピンが合わないんだよね。リフはあんま効いてないかも。リフの指示が全くない。リフが効いてる。もうちょっとこっちだ。はい、うん、乗せる感じで、あ、そういう感じ。いいよ。どうですか、どんな感じですか。またこれね、攻めてるよ、私は。あ、なんか、すごいなエロいですね。エロいなこれは。ちょっとそれずるいなぁ。あ、ずるいなぁ。自分もいつか。自分も合戦になってきた。ごめん。合戦になってきたなぁ。そんだったらちょっと自分も撮りたいな、やっぱ。私、今日なんか、いいよ。がぜんいいよ。同じような感じで、これぐらい、あ、そうですね、うん、失礼します。あ、そういう細かいところもね、なんか、すごいな目線を。あ、そうですね、ちょっと伏目がちにすると言いますか。 ありがとうございます。ていうか、でもやっぱ、なんだろうな、やっぱ広木めの方がエロかった気がするな。節目がちな感じをね、引き出したかったっていうのはね、やっぱりさすがゆりかむら先生だね。節目がち、節目がちな、なんか一枚に対等な感じのトーク。私もクロードだからね。正面が気味で、今の感じちょっと見てみてもいいですか。じゃあレフはいらないですか。やっぱこの辺ずれた方が綺麗なんだけど、あ、もうちょい下を入れたままというか、あ、それで、あ、もうちょい引っ込めたぐらいの感じとか。あ、レフ、そう、レフ休んでる場合じゃなかったな。あ、そうですね、それも、あ、そんなに伏し目がちでいいですか。あ、いいかもしれない。ちょっと巨匠を超えたんじゃないかな。もうちょい下を引っ込め気味といいますか。あ、そうですね、
聞いてみます。どうですか、さっきよりエロくなった？いや、いい感じになったよ、いい感じになったよ。やっぱりさくらんぼがいいアクセントになったな。難しいね、エロ難しいね。エロ、エロ、男目線の方がいい。そうか、ね、やっぱそうなのかな。なんだ、なんかちょっと悔しいな。まあ、巨匠だからね、私は。自分アシスタントでした、なんて言ったって。すみません、うん、自分まだした。ちょっとなんか、場所を変えてみるとかどうですかね。そうだよね。こっち側から。